黒岩城に着いたわ。あたりで手がかりを探してみましょう。これは記録か？背面から見て帳簿みたいね。でも記録帳としても使われていたようだわ。誰が書いたかは知らないけど、面白いと思わない？新人、一体どの勢力のものなのかしら。イエランはその新人たちを疑ってるのか？ええ、見ての通り、その新人の中に班長になった人がいるわ。そのままの勢いでいけば、聖教裏再開発計画が実行されるときには彼らは少なくとも中核になっているでしょう。その時が来たら、彼らは様々な細工ができる。地下にある暗号文を書き写したり、地下の宝を盗んだりね。想像してみて、もし私たちが疑いを抱いてなかったとして、地位が黒岩城による開発を実行することになった時、私たちはせいぜい黒岩城の背景を確認するだけでしょう。でも黒岩城自体に問題はなく、変わったのは主な役職の人員のみ。後から私たちが一人一人調べ上げようとしても、もうすでにある程度の月日が経っているから、身分の偽造も終わっている。これが事前に布石を置いておくことのメリットよ。実にいい手段だわ。なんかそう言われるとその通りかも。オイラたちが気づいてなかったら、伝説のお宝は他のやつに奪われてたぞ。この裏には一体誰がいるんだ？それはその新人たちに聞かないとわからないわね。行くわよ。そこの作業員に聞いてみましょう。お前さんたちもあいつらに見習いたいのか。あの新人たちはドイツも非常にいい体の素養を持ってる。それに勘もいいし、技術を学ぶのもとても早い。唯一残念なのが、あいつらは夜になるとよく一緒に酒を飲みに行くんだが、他の奴らにはついていかせないんだ。まだ完全に溶け込んでないんだろうな。もう少し時間が経てば馴染むだろうよ。一緒に酒を？この近くに酒場はないみたいだし、とても遠くまで行くことにならない？ああ、あいつらの話ではいつもリーユエコーまで戻って万民堂で酒を飲んでるらしい。実は今日作業が終わった後雨が降ってな。あいつらもしばらくは現場に残ってたんだが、雨が止んだ途端すぐ酒を飲みに行ったよ。まったく若いもんは元気がいいな。まあ悪いことじゃない。なるほど、場所を変えて話しましょうか。どうやら私たちの考えは当たっていたようね。あの新人たち、確かに問題があるわ。リーユエに戻ってお酒だなんて、よくもまあそんな言い訳を考えられるものだわ。大方、情報交換でもしているんでしょう。今日は雨が降ったから、地面に足跡が残っているはず。彼らがそう簡単に痕跡を残すとは思えないけど、とにかく行ってみましょう。
Bom, pessoal, nessa parte aqui, então, a gente precisa ir seguindo essas pegadas. Elas vão aparecendo aí, né, conforme você vai avançando. Então, não tem muito o que fazer, né? É só ir andando até o local mesmo. やっぱりリーユエコーには行かず、あっちの方向へ続いてるわ。 足跡がここで消えてる。でも足跡の方向からして、あの古びた家屋に入ったようね。Certo, precisamos investigar ali o acampamento e encontrar pistas, né? Que estão espalhadas no local aqui, então. Já encontramos uma aqui, beleza. A próxima já está à nossa frente. Opa, tem outra aqui. Beleza. Só falta encontrar a última agora, né? Vamos ver na onde tá isso aí agora. Será que tá pela parte de fora? Ah, aqui mesmo. Beleza. どうやら一歩遅かったようね。 ここがあの新人たちと背後の勢力が落ち合っている場所のはず。でも証拠はもう全部消されているわ。この灰、さっき燃やしたばかりの手紙だわ。まだ燃え切ってないとことかないか？例えば燃えてる途中でいきなり風が吹いて火が消されたり。 そういうのはたまたまのことで、基本的に起こらないわ。もう見たけど、紙は全て隅々まで燃えてて、灰しか残ってない。じゃあ、黒岩城に戻って、あいつらを待つか？どうせあそこに戻るよな。そうとは限らない。ここは、彼らが使っていた拠点だけど、今はもう何も残っていない。 おそらく、背後の者が私たちの調査を警戒して、事前に彼らを引き上げたのね。それじゃ、手がかりが全部途絶えたってことじゃないか！一つ間違えないでほしいんだけど、私たちの目的は、何も確実な証拠を見つけるためじゃない。地位の背後に誰がいるのか推測できれば、それでいいの。 さっき入ってきた瞬間、変な匂いがしたわ。新人たちは手紙を燃やせば安全だとでも思ったんでしょうね。彼らは知らなかった。異なる地域で生産された紙と墨汁は燃えた後の匂いも違うということを。そうなのか？おいら。 匂いなんてわからなかったぜ。お前はわかったか？気候がとても厳しく、表現が果てしなく続くだけの土地がある。そこのお金持ちの中には、花の香りを炭に入れる人たちがいるのよ。字を書くたびに、紙に春の香りを残すために。 その香り付きの炭が燃えた後は、こんな風に特別な匂いが残る。ええ、この証拠は
直に風に吹き消されて犯人を捕まえる当てにはならないわ。だけど私にとってはもうこれで十分。相手が誰だか分かった以上、次の計画を作れる。イエラン様、やっとお会いできました。もう会えないかと思いましたよ。お前は誰だ？大丈夫、慌てないで。ブンエンやショウカと同じく私の部下のブハイよ。以前からチーが普段接触している人間を調べさせていたのよ。ブハイはチーは釣りが好きだから近くの漁夫や水手と親しいんじゃないかと思って船に乗って海で情報を探ってたの。そして戻ってきたら国岩城に来るよう書き置きを岩城茶室に残しておいた。そうすれば万が一黒幕が国岩城で待ち伏せをしていても私たちは単独で戦わずに済むでしょ。それでブハイ、会場で何か情報は手に入ったかしら？それなんですが、あまり有用な情報は聞き出せませんでした。近くの漁夫に聞いて回ったんですが、地位と関わりがある者は誰もいなくて、それどころか荒れ狂う風と波のせいで私うっかり海に落ちてしまって、やっとのことで引き上げられたんです。戻ってくるや否やイエラン様が黒岩城にいると知って着替える間もなくスケラチに参った次第です。ん？天王寺は、チーはかつて一人の漁夫からレシピを買ったと言っていたけれど、この情報については聞き出せなかったの？え？知りませんが。そんな、だってありえません。イエラン様、私は本当に全ての漁夫に聞いたんです。レシピなんてありませんでしたよ。面白いことになったわね。あのとても美味しい魚スープはどこから来たのかしら。魚スープ？何ですか、魚スープって。何でもないわ。今最優先すべきは突破口を見つけて確実な証拠をつかむこと。どう？何か案はある？悪くない案ね。でもブハイ、君から話してちょうだい。実は私もチーの尾行を試みたんです。でも彼はすごく警戒心が強くて、不審な人物とは誰一人会いませんでした。張り込みは意味ないみたいだな。いえ、張り込みは必要よ。ただその前に少し準備をしないとね。準備？君も諜報を長く続けたらわかるけど、この世に警戒心を永遠に保てる者はいないわ。特に勝利を目前にしていると思った時はね。明日の午前、私は月海艇で彼の勝利を発表するわ。その後、彼はどうすると思う？時間通りに来てね。じゃないと面白いものを逃してしまうわよ。みんな揃ったわね。今回の視察結果を発表させてもらうわ。点数の重要性についてはもう繰り返す必要はないわね。天王寺から候補者の視察という重責を託された以上、私も彼が納得する答えを出さなければならない。ここには俺たちしかいない。包み隠さずはっきりと言ってくれ。カーンは画期的なアイデアを多く持っているけど、詳細の設計がまだ足りないわ。それにその気質は
他人と対立を起こしやすい。明白は穏やかで筋が通っているけれど、向上心が足りない。そしてその性格では皆を従わせにくいわ。一方で地位は均衡が取れている。それにリーユエでの評判も悪くなかった。各方面への責任を考慮して、リーユエ七世には地位の名を挙げるものとするわ。なんだって。そのおめでとう。ありがとうございます。正直ここで自分の名が聞けるなんてとても驚いています。ですが私からすれば、我々3人のうちの誰であろうと点数に選ばれる可能性がありました。競争相手としてお二方の才能はこれ以上ないほど存じております。お二方は私のそばで仕事を手伝ってくださる気はないでしょうか。また今度にしてくれ。今はそんなことは考える気分じゃない。俺は別に構わない。できることがあればそれでいい。では私からは以上よ。この後着任の知らせが来るはずだから、チームをしっかりと準備をしておいて、真面目に責務を果たして天王寺を失望させないようにね。立場に恥じないよう努力いたします。これだけは信じていただけると幸いです。では私はこれで。戻って支度をしてからお祝いに外で食事をしようかと。皆さんもご一緒にどうですか。俺はいい。そんな気分にはなれん。チーの緊張も解けたみたいだし、今が張り込みのチャンスかもな。おい旅人、俺のどこがあいつより劣ってたのか言ってもらおうじゃないか。もし答えられないならこの結果認めないからな。俺も知りたい。まずい、今絡まれたらいけなくなっちゃうぞ。先に行って。はっ。やっと終わったぜ。イエラン様、地位は悲運の丘へ向かったようです。早く行きましょう。チーは本当にファデュイに寝返ったのかな。天王寺でさえ褒めるようなやつなのに、どうしてファデュイのために動いたりするんだ。今はまだわからないわ。でも次に彼と会うとき、真実が明らかになるはずよ。申し訳ございません、イエラン様。見失ってしまいました。あちらの対偵察能力があまりにも高く、相手に気づかれないように追跡できるかどうか分かりません。そんな、イエランの部下ですら。もしかしてチーはまだ警戒を解いてなかったのか。いえ、部派曰く普段よりは警戒を解いているそうです。ただ本能的なものなのでしょう。周囲の視線にとても敏感なのです。そんな。自分を責める必要はないわ。相手は天王寺から直々に教わっていた人物よ。それなりの実力があってもおかしくはない。君たちに天王寺を追跡させても、方向がわからなくなるまでもてあそばれるだけでしょう。それと同じよ。でも、チーが最後にどこへ行ったかはわかるかしら。新月圏です。中にいた時間は短く、私と部配は外から見張っていました。しばらくしてから、服装の全く違う人物が出てきました。部配はその者の気配がどこかチーと似ているように感じたようですが、確認のために近寄れば、きっと彼に気づかれてしまう。もし気づかれてしまえば、
本日の行動が無駄になってしまうと思いました。たとえ現行犯逮捕したとしても、我々には証拠がないのですから。ですので私はブハイを止めて、ここでイエラン様を待ったのです。あいつの方は今、新月圏で聞き込み調査をしています。よくやったわ。魚が餌に食らいつかなくたっていいの。水の中にいる限り、いくらでも捕まえる方法はあるわ。肝心なのは、彼が何をしようとしているのかを把握することよ。行きましょう、新月圏へ。おいおい、人一人が目と鼻の先で服を着替えていったのに、何も聞かなかったってのか？服装や化粧はお客様の自由ですので、お聞きする理由はございませんが。はあ？まあ、それは確かにそうだが、おかしいとは思わなかったのか？たとえおかしいと思っても、私に阻止する権限はありませんので。言い争っても意味がないわ。単刀直入に一つだけ答えてちょうだい。先ほどのものは店で何を買っていったの？買い物はされていません。ずっと前に予約されていたお酒を受け取っていかれただけです。お酒？ええ、辛くてまろやかで一般のお客様は注文しないような強いお酒なんですが、あの方はずっと前にここで予約をしてくださっていて、先ほどそれを受け取りにいらっしゃったのです。酒、酒壺。なるほどね。行きましょう。どこに？帰国よ。邪魔するわね、リンロウさん。以前チーがここで式を予約していたでしょ。私たちはチーの友人なんだけど、彼からここの品は安くていいものがあると聞いて見に来たの。あら、お二人はどんなものを探してるのかしら。そうね、式についてはあまり詳しくないから、チーが選んだものと同じものでいいわ。どんなものか見せてもらえるかしら。この一式の式よ。少し前にチーさんが受け取っていったわ。古代式の良質な模造品なの。見た目がとても豪華でしょ。ここだけの話、このような式はもうあまり置いてないのよ。チーさんも一式買っていったし、残ったこれらはちょっと値段が高くなってしまうかもしれないわ。値段はいくらでも融通が効くわ。林老さんに損はさせないから安心してちょうだい。でももう一つ聞きたいんだけど、チーが買っていった式一式には杯も含まれていたかしら。ええ、でもあの一式にある杯は単独でも買えるわよ。一つだけでもいいし、最大四つまで買える。チーさんは2つ買っていったわ。ありがとう、林老さん。まさか式がこんなに奥深いものだなんて。帰ってからもう少し考えてみるわね。ええ、でもなるべくお早めにね。一日でも遅ければ売り切れてしまうかもしれないわ。それ面倒なことになってきたな。自称実力派偵察達人のくせして、一般人にすら張り込みがバレるどっかのデカブツのせいだろ。お前だってできてねえじゃねえか。俺は元から交渉派だからな。そんな俺と体を張る仕事を比べたりして恥ずかしくないのか。なんも言えねえ。オイラたちの計画って失敗に終わっちゃったのか。チーも見つからないし、もうどうすればいいかわからないぜ。そういえば、なんで
チーは新月券で酒を買ったんだ。お祝いのためか？ただのお祝いじゃないわ。どういう意味だ？まず、チーはあまり酒を飲まない。それどころか、父親が原因で酒を嫌っているほどよ。単なる一人祝いなら、なけなしのお金で高いお酒を買ったり、ましてや杯を一組買ったりなんかしないわ。これは彼の背後にいる者と行う祝賀会ね。その人は強いお酒が好きで身分も高い。だから見た目が高級な式を手に入れる必要があった。この条件に当てはまるファドゥインがどこにいるのか、君たちならわかるんじゃない？ファデュイの役人ですか？それならスネージナヤ大使館か北国銀行でしょうか。十分な人員を連れてその2カ所を包囲しなさい。イエラン様、やるんですね。やっと私の出番が来ましたか。何を考えてるの。隠密での偵察よ。チーは警戒心が高いけれど、彼とお酒を飲む人も警戒心が高いとは限らない。だったらターゲットを変えて張り込めばいいだけの話。そうだよな。もしチーが誰かを接待するためにお酒を買ったんだったら、そいつについていけばチーも見つかるはずだ。しかしイエラン様、もし気づかれてしまえば外交問題に発展する恐れが。分かっているわ。でも君は気づいていないの？チーは彼の全てをこれにかけている。彼の弱点をつかみたければ我々も相応のリスクを冒す必要があるわ。命令を実行しなさい。それと準備は入念にしておいて、地位が行く可能性のある場所すべてに人員を配置して観察しておくこと。はっ。ご安心をイエラン様。地位は簡単には行きませんでしたが、ファデュイの役人の動向については隅々まで明かすつもりです。私は茶室で待ってるわ。予想が正しければファデュイの役人はおそらく夜に行動を起こすはずよ。君も準備しておいて、後で頑丈茶室で落ち合いましょう。